はい、それでは今回もやっていきましょう。丁寧に学ぶ C++ 初級第6回抽象クラスについてお話していきます。前回の動画で、仮想関数というものを作成しました。ちょっとポインタとかを使って規定クラス、派生クラスにアクセスするという分かりにくいものかなと思うんですけど、それを使うのは抽象クラスです。なので前回の内容を完全に理解できなくても全然いいので、こちらの内容を理解していただくといいかなと思います。抽象クラス非常に重要ですので、オブジェクト思考としてぜひ覚えておいていただきたい内容になります。それではこちらの動画はオブジェクト思考について説明していく動画で、基本に関しては C++ 入門の方で説明していますので、そちらから見ていただけると幸いです。それでは内容について移っていきましょう。まずオブジェクト思考の話、ちょっと振り返りましょう。ひな型のような規定クラスがあって、そこから派生クラスに継承するということをお話しましたね。前回というか第2回第3回ぐらいですかね、そこでお話したと思います。で、今回お話ししたい抽象クラスというのは、この規定クラスをもう型だけとして用意していて、ここからオブジェクトを生成できないようにしましょうというのが、今回の内容になります。どんな場合に使うかっていうと、例えば今回この、前回お話したように人からこう派生させて、勇者とか魔法使いとか作りたいわけですよね。ただこの人の型の状態のものをオブジェクトで作りたいかと言われると、これ別に作らなくていいなとなった時に、これを間違えて作れちゃうと困るわけですよね。このプレーンな状態の人っていうのを大量に生産、間違えてこう勇者とかを作りたい時にこのプレーンな人を生産してしまうと、何にも使えないゴミみたいなものができるわけですね。なので、どうするかというと、規定クラスにはこれを決定する必要がありますよということだけ命令だけ伝えて、ただ、その指定は、また継承した後に決めましょうと。性別とか性格とかっていうのは継承した後に決めていきましょうという、だからルールだけをここで決めておくというのをやりましょうというのが抽象クラスになります。ざっくりとイメージだけ持っておいてほしいのは、ここでルールだけ決めて、ただこいつでオブジェクトを作れるようにせずに継承してからちゃんと使いましょうというのを、ルール化して持っておくというのが、抽象クラスですかね。で、実際に、継承の話ちょっとだけ振り返ると、規定クラスから派生クラスに対して中身を全て受け継ぐような感じで、こういったものは作れるよと。これ第3回でお話しているので、詳細はそちらでご覧ください。で、仮想関数に、抽象クラスについてお話していきたいと思います。抽象クラス、こちらコードですけど、一番初めにパーソンのクラス、要は規定クラスですね。で、ここが派生クラス。パーソンは派生して、ウォーリアーという戦士ですね。戦士という、派生クラスを作っています。で、今回お話ししたいのが、こちらのバーチャル、純粋仮想関数と呼ばれるものになります。純粋仮想関数というのが入っているクラスのことを抽象クラスと呼ぶんですね。だからさっき言った抽象クラスっていうのは、これがこの純粋仮想関数が入っているもののことを呼びます。で、純粋仮想関数どんなものかっていうと、ここで一応say hello というものを作ってはいるんですけど、定義はしていないっていうような状況になります。なので関数というものは存在するんですね。イメージ的にはプロトタイプ宣言のイメージですかね。で、関数が存在することは宣言はしているんですけど、ただ定義はしていないので、このオブジェクト、要はセイハルのが定義されてないので、これを呼び出すことはできないというようなものになります。書き方としてはバーチャル、関数の宣言してイコール0というふうな書き方をします。これによって純粋仮想関数と呼ばれるものがここに入ります。で、純粋仮想関数が入った抽象クラス、要素としてはまず、ここで必要な要素を決めることがまずできるということですね。この関数がここで宣言されているので、これは必ず派生クラスで作ってくださいよと。必ずここから派生したクラスに関しては全て、このような say hello というものが、要は会話ができるような、クラスを全て作ってくださいよというルールだけをここで決めれるというのが一つ目。で、もう一つがオブジェクトを生成できないということですね。このパーソンを、例えば生成して say hello と言える プレーンなオブジェクトっていうのを作ることはできないということですね。なので、例えばウォーリアーとか魔法使い、ウィザードですねとか、そういった感じで、いくつか派生させていかないと、ちゃんと特徴を持った、派生クラスを作ってくださいよと。このような規定クラスの状態では作っちゃいけませんよというのが抽象クラスになります。これ結構、重要な要素で、要は
全ての要素、例えば、さっき言ったように戦士とか魔法使いとかいろんなものが共通する要素は存在するわけですよね。ただ一方で、それらっていうのは、例えば派生クラスとかで決めたい。で、聖ハローとか、喋り方とかは、戦士なりの喋り方とか、魔法使いなりの喋り方はさせたいんですけど、ただ、定義し忘れちゃうことがあるわけですね。そうしたら、戦士だけ喋れないとかってなっちゃうと困る。それが、エラーとして出てこないので困るということで、こうしておけば、この聖ハローっていうのが戦士の方で呼ばれなかったら、そしたら、エラーが発生するわけですね。この純粋仮想関数の部分が派生クラスで呼ばれてませんよ、作られてませんよと、定義されてないので何を入れたらいいか分かりませんよということが起きやすいので、こういったことをすることによってちゃんとエラーが、書き忘れ、書き漏れがなくなるということで、抽象クラス非常に使われる方法になります。なので、必要な要素が、はっきり、何が必要であるかっていうところをしっかり決めれるというところが、抽象クラスの一番良いところになります。で、ちょっと長くお話しましたけど、規定クラスなどに、派生クラス、このように書きます。で、純粋仮想関数、ここに書いてるように、純粋仮想関数で作ったものっていうのは、派生クラスで必ず実体を作ってください。なので、say hello、ここで作ったものを、オーバーライドにはなるんですけど、ここでオーバーライドして、ここに定義をするというわけですね。なので、ここで実体が作られるわけです。なので、このメイン関数で、ウォーリアを作って、セイハローをすることによって、当たり前ですけど、このように画面に出てくるというわけですね。なので、ちゃんと実体を作る必要があるっていうのが、抽象クラスから作った派生クラスの、役割になります。で、ちゃんと一応確認として、このようにパーソン型、要は規定クラスの、オブジェクトをこのように作成しようとすると、それはエラーになるというような結果がちゃんとできますので、これはあくまで他の派生クラスを作る用の型であって、こいつはオブジェクトを作る用の型ではないですよということが、はっきりこのエラーから分かるということですね。こういう使い方をすることによって、さっきのように、もう本当に、なんですかね、空虚の、こいつを実際に実体化させたいものではないものとして扱えるということで、ルール化する上ですごく便利な、共通項目を、まとめる上ですごく便利なものができるかなと思います。はい、ということで、今回は抽象クラスについてお話ししました。C プラプラ学ぶ上でかなり重要な要素になってきますので、ぜひ覚えておいてください。内容としてはそんなに難しくないのかなと思うんですけど、純粋仮想関数というのは、このようにバーチャルで、関数の宣言してイコール0で書くことができますよと。で、それが入っているものが抽象クラスと呼ばれます。これは必要な要素を決めて、オブジェクトを生成できないという特徴があります。ここで生成したもの、派生クラスで呼ばれなかったらエラーが発生しますので、ちゃんと派生クラスでこのように定義をしてください。で、メイン関数で、パーソンは仮想関数なの、抽象クラスなので、このように実体化させられない。で、一方で派生クラスではちゃんと関数を作ったので、このように実体化させることができて、普通に使うことができるということが、このプログラムからわかると思います。はい、ということで、今回は抽象クラスについて説明していきました。内容そんなに難しくないんだけど、ただ一方でこれ非常に使える方法になりますので、ぜひ覚えておいてください。それでは今回これで終わりたいと思います。ご視聴いただきありがとうございました。